東京臨海副都心有明、有明西不頭公園地図有明西不頭公園は、東京都江東区有明3丁目にある都立の海上公園である。1996年4月1日開園、面積は約1万288平方メートル。有明客船ターミナルを挟んで、水の広場公園と隣接。特に、パレットタウン大観覧車など、 お台場方面の景色を眺めることができる。都内有数の山彦スポットでもあり、対岸にある建物へ大きな声を出すと、声が返ってくる。陸側と海側でかなり雰囲気が違う。陸側は緑に囲まれ、ツタが絡む、西洋風のアーチが続いている。春にはお花見も楽しめる。海側は釣りができ、遠路には石中群のオブジェと石でできた椅子がある。また、 霧の噴水広場があり、霧状の噴水が作り出す幻想的な雰囲気を楽しめ、夏場は清涼感を楽しめる。霧の噴水の運転時間は9時から15分間隔で5分間。通年入園自由、無料。男女別型トイレベンチあり。飲料自動販売機、専用駐車場、子供用遊具なし。夜間でも明るめ。釣りか。鉄道バス、東京ビッグサイトバス停。 国際展示情勢門駅行きバス停水上バス。ありがとうございます。